こ。それが夏の風をまとったような少女、秋月風花との出会いだった。遅いよユーリー。あんた姉を飢え死にさせる気？いろいろあったんだよ。あれくらい家族とも話せばいいのにね。後でブロックしてやる。ブロックされても見れるけどね。まやね、笑わないでよ。ごめんごめん。あそうそう、お父さんたちアメリカに着いたって。あんたお得意なツイッターで小雪ちゃんと連絡取ったりしないの？は？小学生の時仲良かったでしょ。うるさい。ゆうくん、学校は明日から？いや、明日は転校の書類を出しに行くだけ。昨日のまたやってんの？え？そこにいなさいよ。やましいことないなら見せなさい。個人情報だろ。よこしなさい。いやだ。ちょ待って。福花の、あ、そうだ、これ昨日なくした CD 拾っといたんだよ。それと僕、昨日も盗撮なんてしてないから。お風呂入りなさい、冷めちゃうから。家族か。だって暑いじゃん。家族だしいいじゃない。 T シャツ見つからないもん。